Bueno, hola, ¿cómo están? Yo soy R. Kaiser y vamos a seguir nuestra querida historia de Omniology. Vamos a ver qué nos toca esta semana. Sí, hago una vez por semana, no todos los videos de una. Tengo una vida.生命、何をしてるの？いや、大したことではない。星を見ていただけだ。星ですか。どうしてですか？近い将来の吉凶を占っていたのだ。近頃は鬼の類も多く見る。いつ何が起こるかわからんからな。都の陰の気も日に日に高まっていますしね。私の占いでもあまり良くない気が出ています。生命の方はどうだったの？新たな巡り合わせと一波乱があると出た。どうも、誰かが持ち込んでくる話のようなのだが。生命、お前に聞きたいことがある。少しばかり時間を作れ。もちろん、tengo dinero。ただでとは言わんぞ。ほら、神楽、椿餅だ。ありがとう。なんで生命様を頼りにしてきたのに、神楽様に手土産を。まあ、神楽も喜んでいるようだしな。喜んでいるんですか？ 喜んでいますね。そうか。よかったぜ。それで、聞きたいこととは。カエルに乗っていて、人の形をしたウサギの鬼に心当たりはないかと思ってたな。山ウサギのことでしょうか？知っているのか、犬っころ。琥珀は犬じゃありません。狐の式神です。でも山ウサギって言えば、見た目からしてやけに目立つ鬼ですからね。そうか。なら犬っころもついてこい。話は歩きながらしてやろう。ちょっと、広正様。生命、行くの？そうするしかあるまい。どのみち強引に引っ張られるでしょうしね。OK。 人の形をしたウサギの鬼。確か山ウサギという名前だったか。どうも、その山ウサギが夜な夜な都を走り回っているらしい。なじみの貴族が数人、その物音や声で全く眠れないと泣きついてきやがった。それで退治をお願いされたんですか？ああ、そういうことだな。にしたって珍しいですね。広正様が生命様を頼りにしてくるなんて。確かに。俺とて、お前たちには頼りたくなどなかったんだが、一晩の間で、北の一条王子で見たかと思えば、南の九条王子でも見たと聞く。とにかくどこに現れるかわからん。それを一人でどうこうしようとなると、煩わしくてかなわん。単純に人手が欲しかったということか。そういうことだ。それに、鬼とはいえどもウサギだ。到底強いとは思え。前にも言ったが、雑魚の相手などできん。かといって、頼まれたのならば、放っておくわけにもいかん。OK。なるほど。広正様が生命様を訪ねてきたことに、合点がいきました。つまり、退治は生命がするのね。いいだろう。都の秩序を守るのが陰陽師の仕事だ。勘違いするなよ。山ウサギが強いなら、俺が一人でやる。わ かっている。その時は手出しはしない。広正さんは相変わらず清々しいと言いますか。そういうところは琥珀も嫌いじゃないですけど。やっぱり嫌いです。琥珀をすぐに犬扱いしますから。とはいえ、まずはその神出鬼没の山ウサギを見つけなければ話は始まらん。そもそも山ウサギはどうして都を走り回っているんでしょう？さてな。Okay, llama Usagi.
Una linda espíritu de una coneja, llama Usagi, es una pendejita que no le importa lo que le digan, o sea, no le gusta que le digan qué hacer. Típicamente se encuentra montada en una rama mágica, ella es buena amiga con Moba, que es otra que está montada en un tazón, no sé, una locura. ¡Dakara yokero te! ¡Yamagaeru wa kyū ni tomare nai nda yo! ¿Nan desu ka? ぶつかってきたのはそっちなのに。山うさぎとその乗り物、生命様、ひろまさ様、こいつらですよ。俺は好きでこいつの乗り物になってるわけじゃないんだが。あなたたち誰？私たちに何か用？夜な夜な都中の王子を駆け回っているのはお前たちだな。そうだよ。何が目的かは知らないが、今すぐにやめることだ。でなければそこの怖い顔の男がお前たちを退治するそうだぞ。退治？やだよ、カエルさん、逃げよう、早く。いや、都の中を走り回るのをやめれば。痛え、頭の鼻を引っ張るな。早く早く。わかったから、上で暴れるな。じゃあな、人間ども。あら、行っちゃいましたね。少し驚かせすぎたか。追いかける生命、あれだけ派手に走り回っているなら、そこかしこに痕跡があるはずです。そうだな。仕方がないな。完全に見失ってしまったな。どうする？かすかに妖気を感じるな。手がかりがあるやもしれん。ではこの辺りを調べてみるとしましょう。ヒロマサ、お前の術でどうにかならんのか。術？邪を拒み制する術、それが結界の術だ。結界内に入ってくるものならまだしも、出ていくものはおえん。というか、やれたら最初からお前たちには頼らん。そうか。都全体に広政様の結界を張ってみては？それはできるできないの前に時間がかかりすぎるな。山うさぎたちのためだけにそれは大げさかもですね。生命、かすかにでも妖気を感じるなら見てみたらどう？そうしてみるか。山ウサギ以外の鬼の匂いもしますし、どっちに行ったか見てるかもしれませんね。ものすごくうなっていますね。何かを警戒しているみたいです。犬っころ同士会話できないのか？だいたい無茶な話です。琥珀だって言葉の通じない相手とはおしゃべりはできません。足元に何かあるわ。それを守ってるんじゃ。宝物かなんかですかね。あれが何なのか、どうやって確認するかだが。うわ、やる気満々みたいですよ。En serio, no conoce su lugar, este pobre bicho. きなさい。No, para, para, esto es en serio. Atashima, mamori taimon ga aru kara ne. No valió para nada la pena eso.なんとかおとなしくなりましたね。ほら、椿餅分けてあげる。だからそれをちょっと見せて。持ってきていたのか。お腹が空いた時に食べようと思ったの。そうか。これは花びらと
なんだこれは。Una florcita。ここだけ地面が濡れていますね。ヤマガエルの仕業でしょうか。ここだけにか。しかもわずかだが薬の匂いもするな。それについては謎ですけど、花びらは手がかりになりそうです。ヤマガエルの頭に咲いていたものね。ここに落ちているということは、ここを通ったということです。しかしそれ一枚でどうなる。点々と落ちてるなら話は別だが。目に見えずとも問題ない。この花びらと同じ容器をたどればいい。ほう、陰陽師はそんなこともできるのか。時間が経っていないなら追うのはそれほど難しくはない。なるほど、そういうことならお手並み拝見といこうか。瓦解。どうやら南羅生門の方へと向かったようだな。すぐ。じゃあね、ワンちゃん。さて、この辺りで容器はパッタリと途切れているが、見たところ近くに姿はないみたいだな。逃げられたにしてはあまりにも綺麗にヤマガエルの容器がここで止まっている。陰界への裂け目が開いた様子もない。となればうまく隠れたということでしょうか。おそらくはな。どこに隠れたんだろう。近くに隠れているというのは確かなんだな。断言はできんが、その可能性は限りなく高い。そうか、ならば出られんように辺り一帯に結界を張ってやろう。結界か、それは助かるな。別にお前のためではない。礼はいらんぞ。あらミエルダ。 bueno、 este Hiromasa sabe poner barreras, así que nada escapará de aquí。琥珀、匂いはどうだ。そうですね、いくらか風に流されてしまってますが。あ、その花びら拝借してもいいですか。これのことか。くんくん、なるほどなるほど。生命様のご推察通り、ここから先には行っていないと思います。容器どころか匂いですらもここでぷっつりと。この辺りで隠れられそうなのは限られているというか。あからさまにあそこだけ容器が濃いですね。隠れていても無駄だ。おおよその場所は分かっている。それに隙をついて逃げても結界を張っている。もう逃げられないですよ。悪いようにはしないから出てきてください。そんなの嘘だもん。絶対に退治するつもりなんだ。あ、このバカ、喋ったらいるってバレるだろうが。なんだか緊張感ないですね。悪い鬼には見えませんが。こうなったらカエルさん出撃だ。俺は戦いたくないんだが、あいにくこいつは言い出したら話を聞かないんだ。だから悪いがよ、まかり通らせてもらう。生命来るよ。おおさ、わかっている。んせりよ、んせりよ。私たちに力を貸して。なの、te vamos a hacer pinole。 カッコン。強っ。風雨からあたしらを守ってくれるんだ。それでは皆、天佑を守るままに。戦いたくないって言ったんだよ。たく。だって。女の子供の姿とはいえ、
甘ったれた鬼だな。顔怖い。何か言ったか。まあまあ、広政様。別に間違ってはいませんよね。うん。Lo que ella dijo es verdad. Que le dijo que la cara de él daba miedo. ¿Sore de? ¿Ore tachi o dou suru tsumori nanda? Sou da na. Hansei shite iru no nara, nani mo suru tsumori wa nai. Soria hontou ka? Hontou desu. Seimei-san ga taiji suru tsumori nara, tokku ni sou natte imasu yo. Ha! Hanashi no wakaru yatsura de hontou ni tasukatta ze. Shite.どうして都中を駆け回っていたんだ。競争してたの。どっちが早いかって。競争？それだけですか？うん。今までは山で競争してたんだけど、都の方が面白いんじゃないかって話になって。いや、ちょっと待て。競争だと？お前らだけじゃないのか。うん。後から追いついてきたから退治されちゃうって伝えて一緒に逃げてきたんだけど、途中ではぐれちゃって。相手は誰なの？モーバ。モーバちゃん、うん、ガガちゃんって、鍋の鬼に乗った子。モーバって確か冥界の途中にある小屋に住んでいる鬼だったはず。琥珀もそこまで詳しくはないのですけれども。素直じゃないし、ちょっと意地悪だけど、お茶を入れるのが上手ないい子なんだよ。あと、なんだかいろんな薬草にも詳しいんだ。お前が得意げにすることじゃないだろう。生命、どうやらそのモーバとやらが来たぞ。妖気と土器を蓄えて、無理やりに結界の中へと入り込んできた。山ウサギ程度だと思って、弱い結界に留めたのが、裏目に出たようだ。なるほど。やはり自分で結界を張るべきだったか。てめえ、喧嘩を売ってやがんのか。そのつもりはないが、どうやら来たようだぞ。あ、山ウサギ、モーバちゃん、テイラの受け者を許せ。オッケー。モーバ、literalmente montada sobre un bowl llamado Baiti o Mordelón.El té de Mouba puede hacer que la gente olvide todo. Siendo la ayudante de Enma, le sirve su mezcla a las almas que van camino al otro mundo, al Underworld. O sea, para que olviden su pasado, literalmente. Ella es claramente buena amiga de Yama Usagi, pero es muy orgullosa para admitirlo. ¿Eh? ¡Ah, Mouba-chan, ¿qué es esto? ¡No hablar más! ¡Suscríbete rápidamente! ¡Ah!この匂い、さっき濡れてたところと同じ匂いです。かなり熱くなってるみたい。あなたたち覚悟しなさい。冥界に引きずり込んで特製のモーバ茶をたーくさん飲ませてあげる。美味しいお茶なら大歓迎ですが、そんな代物じゃないですよね。全部隠してお皿になっちゃい。ガガ、行くわよ。聞く耳持たずですね。どうも。今日は争わずに済む日ではないようだな。Bueno, batalla de jefe. Si se le puede decir así. Sanken!守りたいもんがあるからね。三剣。No aprenden ustedes. El tipo hace counter. Chao, nos vemos.山ガエル、もうダメみたい。ごめんね、
助けてあげられなくって、せっかくできた友達なのに。おい、落ち着いてくれよ。いつものすかした態度はどうした？そうだよ、私たち別に退治されるわけじゃないから安心してよ。え、そうなの？夜な夜な都のあちこちを駆け回らなければな。それ嘘じゃないの？私は騙されないわ。似た者同士は引き合うというが、何かに乗っているどころか人の話を聞かないところまで似ているとはな。血気盛んな割には弱いところもそっくりだな。それだけ仲がいいということですよ。な、別にそんなことは。いひひ、やっぱりそう見えるの？やったね、モーバちゃん。ちょっとそんなに寄らないでよ。恥ずかしいじゃない。寄られ。なんか力が抜けちゃった。おい、そこの鬼ども、もう都で騒がないと約束できるか？そりゃもちろんだよ。俺たちも退治なんかされたくないしな。うんうん、そうか。なら、あとは生命、お前の好きにしろ。それでいいのか？俺は弱い者に興味はないし、弱い者いじめもしたくない。それに、夜ぐっすり眠れるなら、あの貴族たちも何も言わんだろう。怖い顔の人、意外と優しい？何か文句でもあるのか？ピッ！ヒロマサ、脅しちゃダメ。ああ、もちろん分かっているぞ。さ、山に帰るんだ。これ以上騒ぎを起こせば、本当に退治されることになるかもしれん。それは、勘弁してほしいわね。そうだね、都の王子での競争はとっても楽しかったけど。退治されるよか。いつもの山で競争してた方がマシだ。Me parece perfecto. これで一件落着ですね。安心したらお腹が減りました。私も椿餅は犬にあげちゃったから。また持ってきてやる。本当？ありがとう。はあ、にしても今夜は北に南に、果ては西へ東へと大忙しでしたね。占いは的中といったところだな。あ、確かにそうですね。さすが生命様です。よー